こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はインド大統領の誕生日に祝意を表明されました。ダライラマ法王は薬師如来の祈願法要にご参加されました。ダライラマ法王はモンゴルの新首相を祝福なさいました。主席大臣は慈悲の年の開始にあたり、2言語対応の古典ウェブサイトを開設しました。中央チベット政権はダライラマ法14世を称える決議案が米国議会に提出されたことを歓迎しました。中央チベット政権はオーストラリアの新外務貿易担当補佐大臣に祝意を表明しました。国連人権高等弁務官と欧州連合はチベットの宗教の自由に懸念を表明しました。第59回国連人権理事会の開幕に際し、チベット人と中国人が連帯して抗議行動を行いました。チベット事務所オーストラリアのダワサム氏が元収監者であるジャーナリストのチェンレ氏と面会しました。トテンツリ調整官はフランスチベット支援団体の35周年記念式典に出席しました。チベット事務所台北は佐賀ダワ月間を記念し行事を開催しました。昨日、ダライラマ法王は67歳の誕生日を迎えたインドのドラボディ・ムルム大統領に書簡を送り、祝意を示されました。書簡の中で法王はインドに対する特別な親近感を表明され、1959年以来、法王とチベット人を温かく受け入れてきたインド政府に深い感謝の意を表明されました。先週日曜日、ダライラマ法王はダラムサラにあるチベット仏教の中心寺院トゥラカンにて数千人の参列者と共に薬師如来への祈りを捧げられました。この法要は来たる法の90歳誕生日を記念し、セラソー院の僧侶やラマたちによって企画、主催されたものです。ダライラマ法王はモンゴルの新州書に選出されたザダンシャタル・ゴブジャプ氏に祝意を表す書簡を送られました。書簡の中で法王は1979年のモンゴル初訪問を振り返り、ダライラマ3世であるスナムギャットの時代から築かれてきたモンゴルとチベットの特別な絆を称え、新州書がモンゴル国民の希望と願望を実現することを記念されました。今週水曜日、中央チベット政権のペマチン主席大臣が記者会見を開き、ダライラマ法14世の90歳誕生日を祝う世界規模の1年間にわたる記念行事の開始を発表するとともに、公式ウェブサイトコトゥンの立ち上げを発表しました。会見で主席大臣はダラムサラをはじめ世界各地で開催される一連のイベントや祝賀行事を紹介しました。また、コトゥンのウェブサイトはダライラマ法14世の生涯歩みと教えを広く発信し、誕生日を記念する催しを紹介する目的で開設されたと説明しました。このウェブサイトは2言語対応で英語版は hs.dalailama90.net からアクセスすることができます。中央チベット政権は2025年7月6日から2026年7月5日までの1年間を慈悲の年と定め、非暴力、世界平和、チベット文化の保護、宗教間の調和、人権擁護、そして教育を通じた世俗的倫理の促進といった法の障害の取り組みを称える期間とします。ダライラマ法14世の90歳誕生日を祝う世界的な行事が始まり、ティパで知られるチベット舞台芸術団のニューヨークとニュージャージーにいる元メンバーがニューヨークとニュージャージーのチベットコミュニティセンターで実ミラリバの生涯を題材にしたチベットオペラの演劇公演を行いました。ボストンチベット協会とクルクラチベット仏教研究センターは共同で、佐賀ダワの15日目に様々な宗教伝統の代表者による集会を開催し、法の4つの公約の一つである宗教間の調和の重要性を強調しました。アントワープでは、ベルギー地域同盟協会が講演とチベット文化講演の特別イベントを開催しました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣はアメリカ議会で2025年7月6日を慈悲の日と定める新たな決議案が提出されたことを歓迎しました。この決議案はダライラマ法14世の90歳誕生日を称えるとともにチベットの人々への連帯を示すもので、下院議員のマイケル・マコル氏とジン・マッガバン氏、上院議員のジェフ・マクリ氏とトド・ヤング氏によって共同派で共同提出されました。
このような超党派の支持はチベット人の自己決定権を再確認するとともに、ダライラマ法14世がチベット文化の保護と世界の調和に生涯をかけて尽力してきたことへの深い敬意を示すものとなっています。小チベット政権及びチベット人を代表して、チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長とペンバチン主席大臣は、オーストラリアの野党の貿易担当補佐大臣に任命されたディーン・スミス上院議員に心からの祝意を表しました。議長と主席大臣はそれぞれの祝辞の中で、スミス上院議員による長年にわたるチベット支援に敬意を表し、議長は先頃日本で開催された第9回チベットに関する国会議員会議に寄せられた同議員のビデオメッセージに感謝の意を示しました。また主席大臣はオーストラリアにおけるチベット人のための特別人道支援プログラムの継続において、スミス議員が果たした重要な役割に対し特別な感謝を述べました。これらの祝辞はチベット事務所オーストラリアの赤間信玄代表によって議長主席大臣、そして中央チベット政権の情報国際関係省のヌジルマ大臣の名の下で届けられました。フォルカ・トゥルク国連人権高等弁務官はチベットで文化的権利やその他の権利に対する弾圧が続いていることに懸念を表明し、権利行使のために拘束されているすべてのチベット人政治犯を釈放し、中国が国際政策と人権法を尊重して前進するよう求めました。同様に欧州連合いわゆる EU と中国はブリュッセルで第40回人権対話を開催し、EU 当局者は中国の人権慣行を批判し、特にチベットの状況を強調しました。EU はダライラマ法の後継者を含む宗教指導者の選出は宗教的規範に従って行われるべきであり、バンチェンラマ11世の強制思想に関する透明性を提出するよう強調しました。EU はまた中国に対し、ゴシラプキャツ、タシドルジ、アニャセンドラク、ソンゴンツリン、ロプサンケペロを含むチベット人活動家、作家、宗教指導者の即時釈放を求めました。今週火曜日、チベット事務所オーストラリアの中国連絡官ダワサム氏は、シドニーで開催されたかつて拘束されていたオーストラリア国籍の中国人ジャーナリスト、チェンレシーの著書 A Memoir of Freedom 自由の回想録の出版記念会に出席しました。ダワサム氏との個人的な会話の中で、チェンレイ氏はチベット人を含む脆弱なディアスポラコミュニティが直面している課題を認識し、これらのコミュニティ間の民主的な連携が集団的な人権擁護活動を強化する上で重要であると述べました。今週月曜日、国連人権理事会第59回の開幕に合わせ、チベット事務所ジュネーブを率いるティネチュキ代表は、スイス・リヒテンシュタインのチベット人コミュニティが主催した抗議活動に参加し、国連欧州本部前で行われた抗議には、チベット人や中国人の参加者約120人が集まり、中国による弾圧の即時中止を訴えました。チネチュキ代表はスピーチの中で抑圧はチベット人だけにとどまらず、ウイグル人や中国のクリスト教徒にも及んでいると強調し、中国政府による越境的な弾圧の拡大に警鐘を鳴らしました。こうした行為は世界各地で異議を唱える声を封じ、活動家や亡命者たちを威嚇することを目的としていると指摘しました。また代表は21世紀における仏教をテーマとした講演会にも出席し、さらにチューリーヒで開催された第10回チベット号の日の催しにも参加しました。先週土曜日、チベット事務所パリのトゥプテンツリー調整官は、チベット支援団体、レトイト・ドゥモンドの設立35周年記念式典に出席しました。式典では、トゥプテンツリー氏が中央チベット政権のベンバチン主席大臣からのメッセージを代読し、インドやネパールにおける学生、高齢者、社会的に恵まれない人々への継続的な支援や様々な慈善活動に対する深い感謝の意を表しました。先週水曜日、仏教歴において精神的に重要な期間である聖なる月、酒ダワを記念する行事が台北市スポーツアリーナにて開催されました。この行事は、台湾チベット事務所をはじめ、台湾国際チベット仏教研究会、台湾国際チベット仏教協会、台湾チベット人協会、そして、現状大学チベット仏教研究センターの共催により行われました。
後日はシャーパチュイゲリンポチェ、クンデリンタクサリンポチェ、ケンジョウゲンゼリンポチェ、ジェクンケンジニマといった構想らがご臨席されました。台湾チベット事務所のケサンゲンゼンバー代表は、佐賀川の意義について語るとともに、今後の活動計画について紹介し、特に目前に控えるダレイラマ法14世の御年90歳を祝う国際的な誕生記念行事の準備についても説明しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。